へのへのもへじと棒人間とパンツ。ワンメさん、サボっちゃダメだよ。は？みんなで掃除してるんだから、ワンメさんもやらないと。ふーん、私に指図すんな、キモ。まあそんなに言うならやってあげてもいいけど、あんたちょっと強気になったんじゃない？え、そうかな。確かに強気なワンメさんといて、僕も前向きになってきたかも。そうそう、私のおかげね。感謝しなさいよ。よし、決めた。ん？告白する。告白今なら何でもできる気がする。やってやる。いいんじゃない、別にどうでもいいけど。まあ全然平常ですけど、私は。まあこういうのは堂々とね、やるべきものであって。山下さん、好きです。付き合ってください。ごめんなさい。は？佐藤君はいい人だと思うし、優しい人だと思うけど、棒人間だし。いつまでこうしてんだよ。よく考えたら、僕棒人間だった。何血迷ってたんだろう、棒人間風情が。キモ、もう5時半なんですけど。そうだね、帰らないと。あれ、なんでワンメさんまで残ってるの？気だからだろ。あんたマジでバカじゃないの？死ね。えバカバカアホバカアホバカバカアホ。逆にどんな感情で毎日一緒にいたと思ってんだよ、キモ。動物園とか水族館とかどう考えてもデートだろ、死ね。でもじゃあなんでずっといじってきたのさ。気ながらだろ。私が絵なんて描けるわけねえだろ、気づけよアホ。どんだけ私に興味ねえんだよ、バカアホアホアホ。ワンメさんは1分くらい泣いた後、5回くらい僕を殴った。今すぐ返答すると誰でもいいみたいで、ワンメさんに失礼だから少し待ってほしいと言うと、バカ真面目キモと言われ、追加で2回小突かれた。3年後。うっす。おはよう。なあ。ん？私たちまだ付き合ってないんだよな。うん。もう13じゃん。あんた美術部でも一番うまいじゃん。なんでまだ棒人間なんだよ。絵のうまさはそんなに関係なくて、要は物を観察して脳に刺激を与えろってことだから。もう大体のもん見たし、書いたんじゃねえの？あとなんだよ。なんだろうな、あと少しな気がするんだけど。あ、そうだ、ちょっとこっち向いて。あ？今日の分忘れてた。おはよう、宿題やった？佐藤くん。あ。山下さん。最近さっきとはどうな。あ？なんで、あ？あ？あー、なんで、あーたは。まだ変な関係のままだな。佐藤くんには悪かったけど、あの空気はやばかったんだから。ワンメさんの気持ちは僕以外みんな知っていたらしい。頑張ってよ佐藤くん、卒業まで2ヶ月ないんだからね。いけいけ、押しちゃっていいから。あー、だからあか、ひらがなの数ね。脳の刺激、あと少しな気がするんだけど。ふへほわみむめもやゆよラリルレロワオ。
あら、佐藤くんごめんね。今日卒業式なのに。今も多分二度寝してるから起こしてくれる？わかりました。あ、え、あ、あ、レックスキモ！わかった！なんだ？なんだよ。別のクラスだろ。早く戻れよ。サボろう。ん？在校生起立。卒業生が入場します。ワンメさん。パンツを見せてほしい。ん？卒業式抜け出して何言ってんだよ。最後のピースは君のパンツだったんだ。僕は君のブラジャーを見て確信した。ねえ、ガキん時見たろ。あの頃は君が苦手だった。ねえ、トラブルでいいだろが。君のパンツじゃなきゃダメだ。なんでそんな確信があんだよ。僕の脳が直感してるからだ。ずっと待たせて本当にごめん。僕は今君のことを心から大切に思っている。この気持ちを僕自身の顔で伝えたいんだ。マジなんだろうな。マジ信じていいんだろうな。信じてほしい。私がパンツ見せたら堂々と告白すんだろうな。する。私がパンツ見せたら私と付き合うんだろうな。付き合う。結婚するんだろうな。する。めっちゃ顔腫れてんじゃん。キモ。堂々としろよ。サキちゃん。はい。好きです。付き合ってください。もちもちしてんじゃねえよ。へのへのもへじと棒人間とパンツ。チャンネル登録はこちらから。おすすめ動画はこちらから。コメント&高評価もよろしくね。